一番近くやる。どうやって変わらんじゃん。いい感じだな。でも魚釣り良さそうだな、楽しそうなんや。いい感じですか。お願いします。全部入れた。何ですか。これはうまいで。もつ鍋の皿丸系ね。なんちゅうこと言うんや。お箸に入ってうわ、もう最高じゃないですか。ちゃんこやな。これいけ。うい。うい。これはうまいよ。絶対。あ、でも、あんまりスープ。じゃあ、もつがあんまり入ってないんですよね。よっしゃ、行こうぜ。とりあえず行きましょう。うい。最高ですわ。
もう40超えたんだよ。もおじさんでう42なんだよ。「
うまいですか？これは満潮かなこれ。よく作るっすよね、石で。すごいですか？今回は世界でどのくらいでもいいです。